皆さんこんにちは、ホッシーです。今日もひょモバイルやっていきましょう。今日の動画はですね、新しく来ました新イベントワールドツアーについて解説していこうと思います。で、まずね、イベントの概要なんですけど、こちらウェブイベントから確認していきましょう。これのお知らせですね。このワールドツアーで、まず開催期間がまたこれも長くてですね、9月29日から11月18日と約1ヶ月半ぐらいありますね。出てくる選手なんですけど、まあ、レジェンド選手と、あとは現役で活躍している選手が、まあ、この WT21 選手として登場していきます。まあ、一回この選手リスト見ていくと、レジェンドはこんな感じですね。まあ、オーウェンとか、シェフチェンコ、ネスター、あとはペレ、ロベカル、ネドベド、チェフ、ラウール、プジョルとか、リケルメいるんだ、これめっちゃ熱いな。で、この WT21 選手っていうのが現役の今いる選手たちですね。ルークショーだったり、ケイン、あとスターリングとか、キエーザ、キエルリーニ、結構あれですね、イングランドと、あとはイタリア、あとリーグワンとかの選手が来てんのかな。まずね、イベントで使う、まあ、トークンたちご紹介していくと、まあ、このナショナルトークン、あとビクトリートークン、WT21、ログイン、多分これあれ表記間違ってます。ログイントークンですね、これ。ログイントークンと、あと各国の WT21 トークンが4種類ございます。で、これね、イベント紹介こうやって見ていくと、結構ね、長いというか大変なんで、これ説明するの、これ見ながら。そのイベントのね、画面見ながら説明した方が分かりやすいと思うんで、イベントのページをね、見ながらお話ししていこうかなと思います。ちょっとこのページで一回見てほしいの、このね、国別選手リスト。これちょっと一回見ましょう。これ結構熱くてね、まあ、これもね、後ほど紹介するんですけど、まあ、そのフォーメーションを全部作ると、このホビームーガ選手もらえると。で、デルピエロ選手もらえると。あとは、ロナウジーニョ選手と、リケルメ選手がもらえると。これはかなり熱いんじゃないか。そしたらね、イベントページに行って、イベントどんな感じに進めたらいいかっていうのをお話ししていこうかなと思います。はい、こちらがイベントページになってます。まずね、最初のこのトップのページから見ていくと、なんかカゴのやつ。これは、この無料でナショナルトークンが毎日もらえます。下はね、ナショナルトークン使ってこのランダム強化素材買うんですけど、これやんなくていいですね。上のこのナショナルトークンだけは必ず毎日こうやってね、受け取るようにしましょう。で、このね、4つに関しては、後ほど紹介する、ビクトリートークンっていう、結構大変なんですけど、入手方法が。そのトークンを使って、まあ、1個ずつ解放していきますよってとこですね。この、レジェンド選手では、ラウール、チェフ。こっちでは、ペレ、ロナウドが、2分の1の確率、どっちかもらえますね。まあ、このページはそんな感じで、次に、この WT21、イングランド、これ見ていきますか。まあ、これも多分、期間によって、まあ、あとイタリアとか、アルゼンチン、あとブラジルか、どんどんね、追加されていくんですけど、まだね、1段目のイングランドしか出ていません。で、これも、このコーンのマークですね。これ。このスキルゲームを毎日できるので、これを毎日必ずやるようにしましょう。で、このトークンがもらえますよと。このトークンも、ね、何に使うかっていうのは後ほどお話ししていきます。で、さっきね、言ったナショナルトークン。これも、トークンにこの一個一個で交換できるので、これをね、ひたすら貯めるという作業になってきます、このイベントが。これもじゃあ99個交換すると、こうやってね、トークンが99個増えると。で、今このトークンをね、何に使うかっていうのをお話ししていくんですけど、まず一つはこのストアで、はい、このパック買えます。50個のイングランドのトークン使って、104から111の選手ですね、こちら獲得できますと。で、これ見ればね、確率渋いの分かると思うんで、あんましこれもお勧めしないかな。で、これ一応ね、その各アカウント10回まで、右下に10分の0っていうのが書いてあると思うんですけど、10回までしか回せないので、まあ、この余った人がね、回す分にはいいかなと思います。で、まあ、このビクトリートークン、これを獲得目指していくんですけど、そのためには、この下にね、出てるこのフォーメーション、ベスト11ですね、イングランドの。この選手を全員交換して手に入れないといけません。で、まあ、その交換方法なんですけど、先ほど言ったこのイングランドのトークンですね。WT21 トークン。これを使って交換していきます。108だと100個で、111だと多分200兆かかるんで。で、これ11人全部交換すると、晴れて、さっき言ったこのビクトリートークン。これですね。ビクトリートークンプラス、この選手。さっきだったら、まあ、ロナウジーニョとか、デルピエロとか、リケルメか、獲得できますよといった感じです。試しにちょっとこれ1個交換してみますか。109のジョン・ストーンズ選手交換していきましょう。150個で交換ができると。はい、こんな感じですね。まあね、このナショナルトークンもいくつか貯め方ありまして、先ほど言ったように、このスキルゲーム、これで獲得する他に、あとまあミッションですね。いつもある。ミッションで、こうやってね、VS マッチとかイベントやるとこうやってもらえますね。これもね、結構大変なんですけど、なるべく毎日やるようにしましょう。単純にこのナショナルトークン1個がさっき言ったイングランドのトークン。一個になってくるので、なるべく頑張ってやるようにした方がいいと思います。あとはですね、最近できたチャレンジモード。まず毎日できるモードがありまして、このね、WT チャレンジ。これに関しては毎日開催してますね。
で、15、15と、計30個のナショナルトークンがもらえます。あとは、毎週ね、水曜と土曜かな、これもお知らせに書いてあるんですけど、WT バトルチャレンジですね。毎週水曜、土曜、7時から10時と。これが、ナショナルトークン、マックスで100個もらえるんで、これもね、必ずって言ったらあれですけど、なんかなるべくね、やった方がいいと思うので、頑張ってやってみてください。まあ、こう見ると結構溜まる気しますね。だいたい1日、この WT チャレンジで30個でしょ?で、ミッションとか使って、まあ、1日100個くらい溜まるのかな?頑張れば。あとは一応ね、この WT21 ログイン。こういうのもありまして、これはほんと毎日ひたすらログインして、このプレゼント、これ開けていきます。で、これ10個もらえるんですけど、一項目ね、10個でこうやって開けれるんで、これ毎回ね、こうやって。これをひたすらやっていくと。まあ、これナショナルトーク以外にもね、もちろんその強化素材だったりとか、あとスキルブーストなんかもあるんで、これもね、忘れずに毎日やりましょう。全部で確かに40個ぐらいあるのかな、これ。めっちゃ多いんで、こうやって見るとね。なんで、ちょっと頑張って、毎日ログインして、やるようにしましょう。結構最後の方とかね、いい報酬多いんで、うん、これも頑張って、やるようにしましょう。で、そのワールドツアー、さっき言った4カ国が出てくるんですけど、その国のね、期間っていうのも一応決まってまして、最後それだけね、確認して終わりにしたいと思います。はい、こちらですね。公開開始が、イングランドが9月29。で、イタリアが10月7日、0時開始と。で、ブラジルが10月14日、メンテナンス後開始。アルゼンチンが10月21、メンテナンス後開始と。まあ、この4つの期間で来るので、まあ、それにね、向けて、一生懸命貯めていくといった感じで、まあ、本当にイングランドやって、イタリアやって、ブラジルやって、アルゼンチンやって、順番にやるのが個人的にはおすすめかなと思います。もちろんね、そのアルゼンチンのリカリウムが欲しいとかだったら、今のうちにね、バーって貯めといて、一気にアルゼンチンで交換するっていうのはありかなとは思います。まあ、こんな感じで、結構ね、今回も複雑っちゃ複雑なんですけど、イベント自体は。やることといっては本当にトークンをひたすら貯めるっていう、まあ、作業って言うとあれですけど、になってくるので、頑張ってね、毎日毎日コツコツとやっていけば、結構ね、選手も集まるし、かなりいいと思います。市場とかで売れば TP ももちろん手に入るし、その普通にね、選手獲得してスタメンで使うっていうのも全然ありだと思うので、今後はね、レジェンドの選手の能力紹介だったりとか、できたらですけど、このイングランドのベストイレブンの中でおすすめ選手なんかも紹介ね、していければなとは思ってます。もしね、ワールドツアーに関してこういう動画作ってほしいとかございましたらね、コメント欄の方によろしくお願いします。ということで、今日の動画は以上になります。ご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。